ジオ撮ってた。今撮ってます。ふざけちゃいけないやつだ。いや大丈夫です。触る前から何をしようかなっていうイメージをちゃんと作ることね。あとはディフェンスに対しての間合い、目の前のやつだけじゃないけど、やっぱりこの目の前的に取られたらもうさっきみたいにすぐ失点するとかっていうこともあるよ、ね、奪われたら危ないよね。だからそういうところのしっかり間合いだったりとか、そういうものをまた次に会う時までに少しこうイメージをしっかり持ってまた日々の練習をしてください。はい、はいはい。振り抜くよね。力がすごい強いなっていうのはやっぱ、そ
ことを見て感じたので、そこはもう別になんか小さい頃は なかなか、まあ、ちっちゃくてボールが飛ばなかったりパワーが足りなくて強いボールが蹴れなかったりっていうのは多分あるとは思うんですけど、そのところからそのミートをする感覚だったり体全体を使うっていう感覚をしとけば体が大きくなってパワーがついた時によりスムーズにシュートがうまくいくのかなっていうのはグッと伸びるよね。はい、まあ、さすがいろいろ考えてますね。でまあ、ドリブル僕のはドリブルっていうことで、はい、やっぱりまあそのドリブルって言っても、まあ、いろんなドリブルがあるんだけど、まずやっぱりそのドリブルっていうのが、まあ、よくありがちなのはその目の前のディフェンスだけを見てなんかそこと戦ってるだけみたいな。でやっぱりそうだとやっぱなかなかね上のレベルだったりゲームの中でやっぱり、ね、生きてこないっていうのがあるので、まあ、それがあのしっかり相手を見て相手があっても自分のドリブルなんだよっていうところから、まあ、少しこう高い技術だったりとかっていう話はして、まあ、あの思った以上にはできたかなっていう、その意外と一つ言ってすぐ実行にこうチャレンジをしようっていう姿勢がみんな見えたし、だから俺元気で言うようにすごく前向きにいいチャレンジはしてくれて、すごくいい1時間になったかなと思います、はい、ドリブルもあれですもんね、その種類たくさんで今結構そのなんか細かいタッチをやるとかありますけど、ゲームの中でじゃあドリブル、そのドリブルをじゃあ相手を抜くときに使うのか、じゃあ自分の前にスペースがあるからそのスペースで運ぶためにドリブルだったりもあるだろうし、そのドリブルの種類のある中でやっぱ自分がそのゲームの中でその状況に応じて使えるようになるのが多分本当のなんか技術かなっていうのを、何を選ぶかっていう、そうですね、そのやっぱりこういろんなフェイントだなんだってね、今すごく世の中にいろんなものが出てきて目の前の相手を抜く技術の方法としてねあるんだけど、やっぱその今子供たちに絶対、まあ、今日もちょっと話したけど、やっぱりそのこういう技ができるよっていうことがいいんじゃなくて、その状況に合ったその時に必要なものをいかに自分がちゃんと選べるかっていう、だからそのためにはこういうフェイントを使うって、それも一つだけど、そのできることがやっぱりまず大事になっちゃうんだから、それがやっぱり僕らのゲームに繋いだ時に何をチョイスするかっていう、元気おっしゃる通りでもそういうことをね、やっぱり CD のスクールではもう全体的にね多分みんながそれをね、そうですね、やっぱりプロで経験してるからこそそこをみんなね多分言うと思うんで、そこをね意識してやってほしいなっていうところですね。練習のための練習じゃなくてゲームでリンクさせて、ゲームで使えるようなをやっぱ伝えていけないなとは思う。早道だよね、早道って言わないから近道、近道早いはい、ね、まだじゃあその参加していない ICG のスクール生ももちろんいっぱいいると思いますけど、まあ、逆に言ったらもちろんこうプレゼンしていかなきゃいけないので、まあそうですよね、まあ、やっぱここに来たらやっぱり何があって、まあ、さっきのね話ともちょっとつながる部分はあると思いますけど、どうですか、もうこういうところ。そうですね、やっぱり今日だったらじゃあシュートとドリブルとで、なかなかその日頃の練習でじゃあ今日シュートだけ今日ドリブルだけっていうのはなかなか難しいと思うんですよね。でその中でこういう僕たちを使ってじゃあ個人技術に特化した、ドリブルならドリブルを、自分がじゃあドリブル今上手くなりたいっていうんだったらドリブルを行けばいいし、で今僕にシュートが必要だって思ったらシュートのそういう日に来ればいいと思うし、そうやってなんかうまく個人技術を上達させるためにうまく使ってくれたらなと思いますね。やっぱりそのチームスポーツだから、どうしてもそのチームとしての練習ってなると、やっぱりそのチームでのやり方だったりとかそのグループとしてのサッカーの練習っていうふうになるから、やっぱそのなかなか個人スキルを伸ばすっていうところではなかなかこう面白くていい時間なのかなと。ただまあその、まあ、俺が必ずしもドリブルやるとは思わないから限らないけどね。だからこういう練習法があるんだなとか、こういう考え方があるんだなって、なかなかそのグループでやるときにはそこにこうね、切り刻んでいくというかね、そういう作業がなかなかできないけど、やっぱここではそういういろんな細かいこと、その特別な特化したこう部分をやるわけだから、もっとね、細かいところまで指導ができると、逆にね、こっち側も指導ができると、そういった意味では自分のスキルアップ、
るんだな、じゃあまた今度自分に持って帰ってもらってまたそれをやってみるとか。そこまで来ただけじゃ絶対にうまくはならないじゃないですか、1回2回来ただけで。それをいかにじゃあ自分のじゃあ日頃の練習だったり、その自分の家でもできるようなメリットってあると思うし、やっぱ、ね、練習すればするほど上手くなるじゃないですか。で、やらなかったら絶対上手くならないじゃないですか。そうだね。そこはやっぱり来て、じゃあこんな練習法があるんだ、こんな意識の仕方でこんな変われるんだっていうのに気づいてもらうだけでもだいぶ違うのかなとは。いや、キーワードはもしかしたら常元気は今喋ってるのを聞いてるのは気づきっていうことでね。そういうところで何かこう今まではこう気づけなかったことに気づける、そういう1時間になる、そんな1時間にしていきたいですね。じゃあね、はい、やっぱりでもゲームやるにしてもその個人でじゃあドリブルシュートパスができてなかったらやっぱ楽しくないじゃないですか。ね、確かにそうなんだよね。やっぱりなかなかこうそのゲームの中でも自分の思う通りできなかったり、やっぱそのチームの中で活躍できなかったりとかね。そう、そこで楽しむためにもこういう時間をうまく使ってくれるといいですね。そうですね、ぜひ参加してください。